究極のカードバトルエンターテインメント、バトスピエクストリームリーグ。バトスピエクストリームリーグとは、ガーディアン、エイジス、ドラゴンスター、カードボックスの4チームで行う長期リーグ戦。1シーズン3ヶ月、サードシーズンまでの合計9ヶ月間を戦い抜き、最終的に勝ち星の多いチームが総合優勝となる。さらに各シーズンごとの優勝チームには賞金30万円が贈られる。それがバトスピエクストリームリーグ。前回、なるほど、羅生制限カード1をこのタイミングで引いてきている坂口さん、エクストリームリーグ初出場、紫のガーディアン坂口が開幕から2シーズン無敗の旬に勝利。続くサードシーズン第1節第2試合は、チームドラゴンスター直也 VS チームエイジス羽鳥翔吾。今回直也が使用するデッキは流速デッキを使います。理想の展開とかって教えてもらってもいいですか？初期手にビーナ貼って、赤ナスカイ、赤ナスカイ貼って、ハンドリングゴースト以上があって、5コスト投げてハンドにある系がある状態です。このデッキ選ばれた理由とかってありますか？流速は速いので、事故ったところで立て直しが効きやすい点と、このデッキのコアを回収するカードと相性がいいって、ある系を出す機会が多い。完成度的には最高だと思います。他のメンバーたちにの役に立てるように参照したいです。対するエクストリームリーグ初参戦のバトリが使用するデッキは、今回私が使うデッキは氷気とこちらのグランストーンを合わせた美女と野獣デッキでございます。強行のグランストーン、メガグランストーンが、リリースで起源を持つ自分のスピリットによるボイドの、ボイドからのコアの増加によって、3つ溜まった時に、転生ができるんですけど、外装獣スコール、こちらが召喚時とアタック時にボイドからこのコア1個をこのスピリットに置くという効果がありまして、そして、レベル2のアタック時に1回回復することができるので、早ければまあ3ターン目ぐらいにはまあリーサルをずっと持ってこれるっていった形になってます。防御札とかを渡すことで、後続のその勝率も上げていきながら、まあ、先発らしく1勝もぎ取って2勝もぎ取ってっていうのをやろうかなと思いました。後続に託せるようにカードは渡しましたが、私が負けるつもりはございません。では愛の中断、爆発。先攻チームエイジス羽鳥翔吾、後攻チームドラゴンスター直也さんです。ゲートオープン、開放。お願いします。じゃあ先攻参ります。さあ、エイジスワン羽鳥君、初参戦ですね、こちら、はい、持ってきたのは氷気ですが、これはもう攻撃に特化した氷気と言っていいんじゃないですかね。氷気ってどういうデッキなんですかね。氷気、これもなんていうんですかね、白といえば装甲とかメタ張って、はい、で硬い城を整えてからアタックするみたいなイメージあるんですけど、氷気、ね、うん、に関してはもう一目散にアタックして、で 1,2 点にしてフリージアムで締めるみたいな、速攻の方が似合ってるようなデッキですよね。1枚をコストを支払わず、それが、はい、動いていけるのか。そうですね、さあミロスラーバでめくれた転生ネクサス、強行のメガグランストーンは配置しましたね。したい、バーストをセットして、それでターン終了で、はい、皆さんいただきます。スタートステップ、フォアステップ、ドローステップ、ではバーストをセットします。1コスト導きの少女ビーナをノン1コストで配置します、はい、では新卓を行います。さあ、こちらビーナー配置したんですが、めくりがちょっと弱い。本当だ、ビーナーの上に1人1枚、ゴッドブレイク、それでドラグの総軍団長ということで、ドラグの対表記ですね。3コスト脳軽減、3コスト赤の使いを配置します。ではコアチャージで、で配置時効果で最も PP の低い
ミノストラバを破壊します。はい、足にもシンボルは一つ早速削られた。大丈夫です、はい、ではターンエンドで、はい、ではスタート。さあドラグの対競技なんですが、ドラグのはですね、ドラグの工場兵というカードがありまして、リフレッシュ、白のネクサスに滅法強いカードがあります。やばい、白ネクサスキラーと言ってもいいぐらい。なるほど、早く決着をつけたい。3コスト、はい、ハニオンシルバーオール、レベル2で召喚します。はい、デッキの上から3コスト、レベル2で召喚できたらいいですね。その中の起源を持つ白のカード1枚をこちらに加えます。じゃあデナータを、こちらデナータ、そして、レベル2、自分のメインステップ、このスピリットの効果でデッキからオープンされた白の転生カード1枚を手札に加わるので、ここの2枚を手札に入れます。はい、残りは破棄したんです、はい、素晴らしい。1コスト、メガグランスを配置します。はい、最初のうちに貼っておきたいと。ちょっとシンボルのあるネクサスめくれてほしかったですね、はい、ちょっとそこは弱かったかな。ではアタックステップ入ります。はい、では、パイオニアシルバーオールでアタックです、はい、アタック時、強行のメガグランストーンの効果で系統起源を持つ自分の、白一色のスピリットがアタックブロックした時、相手のグランウォーカーネクサスのコア1つ、あ、コア2個をボイド、はい、まあ、この効果も地味に強いっちゃ強いですよね、うん、いいですね。フラッシュないです。でこちらもフラッシュありません。じゃあライトいきます。はい、じゃあ現象時バーストもない、ない。じゃあこれで、ターン終了で、はい、ではターンもらいます。スタートステップ、コアステップ、ドローステップ、リフレッシュステップ、うん、2コストでパイオニアバードドラゴンをレベル2で召喚します。はい、でコアチャージします。じゃあ召喚時効果を使用します。はい、じゃあ3枚オープンで、メルトファラオン、ファラオン、じゃあドラグの総軍団長を手札に加えてあと2枚破棄します。はい、さあファラオンが見えた、破棄しました。これで相手はそれを警戒しますね。召喚時、はい、バースト、エグザードキ、召喚時発揮後、このターンの間相手のスピリットアルティメットの一体の効果を無効にします。はい、でそしてそのスピリットアルティメット一体をデッキの下に、はい、そうデッキの下に落とした、はい、そしてこの効果発揮後、コストを支払わずに、エグザードキを召喚します。はい、4コスト、ドラグの総軍団長を1軽減4コストで召喚します。はい、ではコアチャージを行います。はい、さあドラグの総軍団長はアタックステップ開始時にトラッシュのソウルコア以外のコア5個までを自分のスピリットに置きます。この効果でドラグの総軍団長以外のカード名にドラグのを含むスピリットにコア2個以上置いたとき、自分はデッキから2枚ドローできるんですが、ちょっといませんでした。いないですね。さあ系統竜神を持つ自分のアタックスピリットがアタックしたとき、自分はデッキから1枚ドローできるので、ワンドローします。はい、さあこれも赤の世界まで自分のコースト5以上の赤のスピリットがアタックしたので転生します。カウント1からして赤き竜神王で転生します。竜神王の能力で1枚から相手のスピリット1体破壊します。はい、やはり白シンボルだな。シンボルがまずないですね。そしてダブルシンボルになりましたね。こちらフラッシュはございません。こちらないです。じゃあライフでいきます。はい、トラッシュ、トラッシュ白の起源のカードは何枚ありますか。白の起源のカード4枚あります。はい、さあクイーンフローレスもちゃんと警戒している。では引き続き赤き竜神王でアタックします。はい、なるほど、ここは果敢にアタック、こちらもダブルシンボルございません。こちらないです。こちらも2点ですか、ね、2点ですね。こちらもさあ一気に点数削られて、ではターンエンドで、まずい。ではこちらのスタート、コアドロー、コアはあるがシンボルがない。この状況軽減なし、6コストで、はい、そうベルンフロスト、ベルンフロスト召喚します。はい、ベルンフロスト召喚時、このスピリットにボイドからコア2個置きます。はい、その時メガグランストーンの効果で、コアがボイドからスピリットによるボイドのコアの増加によりリリース。はい、ではバーストいただきます。はい、さあこちらファラオンですね。ファラオンだー、ダークストーン13の警戒はしていたがの発動します。はい、このスピリットを召喚して、召喚時相手の
このスピリットの召喚時降臨時を持つスピリットを1体破壊で、はい、さあ破壊してターンを返さざるを得なくなる。その後相手のターンを終了します。これはやばい。完全にコントロールされた、はい、スタートステップ、コアステップ、ドローステップ、リフレッシュステップ、3コスト2ゲーム、1コストパイオニアバードドラゴンを1コストで召喚します。召喚時効果で3枚オープンします。アルケーガンダム、ワイズドラゴンを手札に加えてあとの2枚を破棄します。で、コアチャージで、はい、アルケーガンダムとシーズグローリーが見えてる時点で恐ろしい。恐ろしいですね。で、5コスト3ゲーム、1コストワイズドラゴンをレベル1で召喚します。で、コアチャージで、アタックステップ開始時にコア回収できるんで、開始時ドラグの総軍ランチの能力でトラッシュのコア5個までを自分のスピリットへ行きます。はい、ではドラグの総軍ランチでアタックで友人がアタックしたのでデッキからワンドローします。はい、さあ防御、いや強い。こちらフラッシュはございません。なかった。はい、行きます。あ、決まってしまった。ありがとうございました。ナオエさんおめでとうございます。ありがとうございます。いやー、もうダブルシンボルで果敢にね連続アタックしておりまして、ね、相手のこのシンボルもなくすようにねプレイングしてましたけど、いかがでしたか。シンボルを消しながら速攻で叩き込むのがコンセプトのデッキなので、うん、コンセプト通りできたと思います。なるほどなるほど。さあバトリさん、はい、アタック果敢にしてたんですけれどもね。そうですね、こう結構僕のデッキも前のめりのデッキだったんですけど、ちょっとスタートが遅くなってしまって、そこがちょっと敗因だったかなと思います。やはり千年雪とかが多ければよかったんですけど、ちょっと引きが悪かったです、うん、なるほど。シンボルもちょっと破壊されてしまってましたしね、はい、さあということでございまして、チームドラゴンスター直江さんの勝利でございました。ありがとうございます。全チームの初戦を終え、現在の結果はご覧の通り。続くサードシーズン第1節第3試合はチームドラゴンスター直哉 VS チームガーディアン坂口周平。先攻チームドラゴンスター直哉さん、後攻チームガーディアン坂口周平。ゲートオープン、開放。よろしくお願いします。じゃあ握手できないんでこれでお願いします。お願いします。ルーパンの挨拶。じゃあ先行いただきます。スタートステップ、ドローステップ。さあドラゴの対紫危険、リフレッシュステップ。相性どうですか。これはゴブって言っていいんじゃないですかね。スコステップ、導きの少女ミーナを配置します。しかしこの初端の動きやっぱりミーナがやっぱ負けてるんですね。ドラゴの強い。じゃあここはチャージ。じゃあ対象のカードが2枚あったので、ここミーナに置きます。ではターンエンドで、はい、頑張ります。スタート。リーナだけしか動けなかったですが、まあ十分ですかね。ロステップ。とにかくドラグの相手にするときにネクサスがどうしても破壊されてしまいますので、あまり足場にならないというのが。マリウシュバルツィオーネを召喚します。はい、召喚時効果使います。今や3枚で1枚で押します。ガルメジャード、はい、これでアタックステップ。あ、バースト張れないのは辛いですね。はい、ではターンもらいます。スタートステップ、コアステップ。速攻系のデッキはやっぱりバーストとかで牽制しながらですから、メインステップ。さあ逆に直哉さんチャンスかなと。じゃあノー決闘者たちの戦場ですね。決闘者たちの戦場を3コストで配置します。はい、コアチャージで3コスト2軽減、1コストパイオニアバードドラゴンを1コストで召喚します。はい、ではコアチャージで召喚値効果で3枚デッキからオープンします。またファラーミーナと赤な世界を手札に加えてダークストーンズ、サゾク回心、ファラーマートラッシュで置かれます。2枚目のファラーが、でアタックステップ、パイオニアバードドラゴンでアタックで決闘者たちの戦場の能力でコース3上の赤のスピリット、期限を持つ赤のスピリット全て相手のスピリットエタにしてアタックできるので、シュバルマリューシュバルツオネにしてアタックできた。ブロック5フラッシュはないです。こちらもないです。はい、破壊されます。はい、ではターンエンドで、はい、スタートステップ。赤らしい戦い方ですね。相手のフィールドのシンボルを削りながら、スタートステップ。自分のフィールドを整えていく。さあ、ここ2ターン目でシンボルがないのはちょっと辛いか。
さあ再び縛る強め、はい、縛る強めを召喚します。はい、召喚時効果作れます。破棄して1枚で落とします。はい、じゃこれでアタックステップ入ります。マリオ縛る強めでアタック、アタック時効果でスピリットの加2個。さあ消滅しての点数を決めいたしました。さあコアが1個増えるんですが、白シンボルに変わってしまうのがどうでしょうか。はい、転生時効果でワースト破棄がないので1個ブーストして、いやその後はい分かります。でアタック中です。フラッシュです。ないです。こちらもないです。じゃあライフでいきます。はい、特定して、はい、さあ減少に伴ってアルケイガンダム出てきた。ではアルケイガンダムも召喚します。じゃあこれでエンドステップが終了です。ではスタートステップ、コアステップ、ドローステップ、相手のターンでアルケイガンダム出てくるともうこのターンでフィニッシュまでいけるかもしれませんね。ソロコア入れ替えます。はい、ニューコストシーズグローリーで、シーズグローリーから7000マイナスで、これは何ですか。ゼロになって破壊したので、はい、これはまずフラッシュで BP、 相手のスピリットアルティメット1体を BP マイナス7000し、ゼロになった時破壊します。破壊した時転生条件満たして今のロンゴミニアスというブレイブに変わります。はい、ニューコストでアカナス回でソウルカーを使用して配置して、実はこのロンゴミニアスとアルケーガンダムだけで5点取れるという。なるほど、はい、そうなんですか。そういうことできちゃうんですか。はい、でポスト50の自分の赤のスピリットが当たってくる先生で、どうなる、赤の神竜王で、はい、転生ではカウントプラス1で、さあ赤のシンボル1つ追加、フラッシュはないです。フラッシュで、はい、アルケーガンダムのアルケーガンダムの能力使用で7コスト以下のスピリット破壊、アルケーガンダムの回復、はい、相手のヘノコア1個リザーブ、はい、相手の手札1枚破棄、はい、では右から2番目を破棄で、これはい、はい、縛る強ね、縛る強ねばかり見ている。はい、そう、1ハート、はい、さあこれ防御札あるのか。今ロンゴミリアス6色で赤のスピリットにもなっていますので赤しも1つ以下3点。なるほど、これで3点、すごいな、目を見開いてる。そしてロンゴミニアスブレイブしてるのでレベル1つ上のものとして扱います。はい、デスアタラクシア、あ、これデスアタラクシアデスが持ってましたね。ああ、フラッシュ、なるほど、またアルケーガンダムの交換によるライフ現象で手札から使用できます。デスアタラクシア、手札にあるこのカードは相手によって自分のライフが減った時コストを支払わずに使用できます。うん、でフラッシュの効果が相手のスピリットアルティメットイタネコは3個リザーブに置くなので、お、回避できますか。ですね、できますね。うわ、まあ、1体のコアなのでどちらから取るか。じゃあアルケーガンダム、はい、これ1枚だけでは全て止めることは転生層のものに皆さん動かします。はい、難しい、まあ、しかしこれで1点になりました。で、フラッシュはないです。ないです。はい、じゃあどこ見やすい、はい、さあこの現象では何も出ない。では引き続き、はい、ロンゴミニアスやって、さあしかし赤き神竜をダブルシンボルにアタックになりますし、ライフで、ライフで受けた。さあ現象のところで何が出るのか、またデスアタラクシーがあるのか。持っていた、持っていた、おお、はい、ギリギリ大丈夫か。これででは音源回帰を、はい、使用して、ここは足りてますね。では赤の使いを2点回帰します。ではターンエンドで、はい、スタートです。ここから跳ね返せるのか。いや頑張ってほしい。マジコスト、うん、ルシフェルド、人生をルシフェルドを召喚します。さあこちらですね、召喚時にトラッシュにある紫の転生スピリットカード、転生ネクサスカード3枚までを1コストずつ支払って召喚配置できます。自分のカウント3以上の時、相手のリザーブネクサスのソウルコア以外のコアでもこそ支払うことができるんですが、まあ、3以上ではないので、でアタック時ですよ。このターンの間相手のスピリットネクサス全てのレベルコストをプラス1しますので、これがアタックすると赤の世界と決闘者たちの戦場が消滅します。あ、ロンゴミニアスも消滅します。打ち越したらどうぞ、そうな大層解析を
よろしくお願いします。これでアタックしてまいります。はい、さあこれでビーナの効果ネクサスとスピリットを2軸は全てプラス1します。はい、ではこの3枚を消滅と、さあ全て消滅させます。ないです。強い。邪魔ないです。じゃあライフル受けます。はい、これギリギリの勝負ですね。はい、ではターンもらいます。あー、面白い勝負だ。すごい。ドロー。さあそして魔術王のメガグランソンの効果で今ビーナは効果を全て発揮できません。赤の使いで最も PP の低いルシエルドを破壊で、あー、ここでルシエルドを破壊。3個数の、ね、はい、さあアタッカー、アタッカーがいない。どうじゃ、これは面白い勝負になってます。どうなる。コアは十分にある。いい勝負。3個数か。はい、ブランド待て。はい、しかしノーマルネクサスはちょっと心もとない。なんか紫の世界、はい、使って紫の世界、はい、うん、ちょっと早めに欲しかったですけどね、はい、ワンドローできる。バースト、バースト、はい、さあここから、うん、キャメロッケー、うん、はい、キャメロットナイト点を召喚します。召喚時効果で1枚だ。ワンドロー、はい、どんどん引いてく。紫の起源を持つスピリットの効果でドローしたので、はい、魔術の中に即席に残ります。はい、1コスト。さあもう1枚で配置して1枚で配置します。まあ、3枚あれば何とか、はい、まだちょっと耐えるターン、お互いに。だから2点ですからね、何とか削り取りたいんですが、直哉さんは防御札を抱えているかどうか、ここが重要ですね。勝負決めに行くのか。4コスト、3球、ラクタビージャー。はい、おお、時空破壊魔力ラクタビージャを召喚します。はい、なるほど、防御札としては使わなかった。でアタックステップに入ります。はい、ラクタビージャでアタック、相手のフィールドの方は2個を垂らし、はい、ではフラッシュで、はい、2コストシーズブローで、また出てきた、はい、ラクタビージャの PP マイナス7000で0になったら破壊で、はい、ちょうど7000ですね。さあこのマジックの効果で相手のスピリットアルティメットを破壊したとき、このマジックカードを裏返せる。このとき転生後ブレイブは自分のスピリットにブレイブするか、自分のリザーブのスピリットの効果1個を置いてスピリット状態にする。そして転生するとこのターンの間自分のライフは相手のスピリットアルティメットのアタックでは1しか減らされないというのがあるんですが、転生ができないのでそのまま飛ばしていた。リザーブスピリットのコアがないので転生はできませんでした、うん、いやーこれどうすんだろう。まあ、直哉さんしのいだというところでしょうかね。あと1点だけ取りに行くかどうかなんですよね。1点取りに行くか、ブロッカーなくして無理やり1点取りに行くかどうかなんですが、怖いな。あー、いった、はい、どうする。さあこの決算がどう出るか。ストステップ、わからない。これは直哉さんのトップドローにかかっている。何を引いたか。決闘者たちの戦場で、あら、はい、これどうですか。でエンドで何、これはアタッカー引けなかった。スピリットがなかった。これは非常にまずい状態。これライフ1ってのはだいぶまずいような気がする。そうですね、陰陽嵐。さあ陰陽嵐、なんと素で召喚、はい、あら、それがどう召喚します。さあ先ほど1点取ったのがここでめちゃめちゃ効いてるかもしれませんね。効いてる可能性がすごいあります。英断だった可能性が大いにあります。ダックスになります。はい、フラッシュで白鳥防壁でエルサルバトル手札を戻します。はい、なるほど、旧白鳥防壁、うん、しかしこれでフラッシュはないです。ないです、はい、ないします。ないです、ないです。あ、なかった。なるほど、失礼しました。さあお二人お疲れ様でした。坂口さんおめでとうございます。いやー素晴らしい。うまくね RK ガンダムも防げまして。そうですね、はい、ちょっとギョッとしましたね。ギリギリの戦いでしたけれども、はい、最後から一旦前にキャメロットナイト10でアタックしてたのがすごい良かったんでしょうね、多分ね。そうですね、もうこれ赤の世界を処理できない時点でもうトップで結局解決されることがあるので、勝ちのプランをちゃんと取っておいた方がいいかなっていうふうに思って、まあ、ライフ1点にしたので白鳥貿易がね、うん、リーナ出てきた瞬間に、はい、とにかくこいつが
そうですね、早く来い早く来いってずっと願ってたんですけど、その前に結構ライフ取られちゃったんで、はい、ちょっと焦りましたけど、まあ、あの間に合ってよかったなと。いや素晴らしい。そして直哉さん、いやもういけそうな感じがありましたけれどもね。なんか最後スピリット1枚引いたら勝ってたのかなって感じですね。まあ、坂口さん勝利なんですけど、モア、はい、ちゃん、はい、いやもう途中私が変なでっかいハート送ったせいでちょっとヤバくなってるんかなって思ったんですけど何を言ってるんだ、そのハートのおかげで勝ったぜはい、ということでチームガーディアン坂口周平さんの勝利でございました、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。次回ガードボックスシュンとエイジスワンバトリー翔吾が激突。さあ、シュンさん初めて土がついたわけですが、巻き返していってほしいですね。はい、では4コストでエファリストスの火事神殿の配置。先行1ターン目にダブルシンボル受けるのはやっぱ強いですよね。3コストレイカの姫にミロスラーバをレベル2で召喚します。速攻を仕掛けられるか。もたもたしているとデッキがなくなる。果たしてバトルの行方は。バトスピニュース。バトルスピリッツ転生編第4章オールオーバーが1月30日土曜日発売予定です。早速新版の情報来ましたね。本日はこちらの中から赤と白2色の力を持つ X レアカードをご紹介します。それがこちら、じゃじゃん、超覇王ロードドラゴンゼロ。はい、これメガデッキ覇王剣山で復活を果たしたロードドラゴンですが、新しい姿で登場します。イラストを見るとですね、ロードドラゴンバゼルとロードドラゴングレーザーが合わさったように見えますね。どうですかモアちゃん。こっち半分がこう炎の力感、こっち氷の力感出てますね。いいところに気がつきましたね。どんな効果を持っているのでしょうか、見ていきましょう。このスピリットは覇王や優勝を参照した効果を持っていまして、自分のライフ減少後のバーストでトラッシュにある覇王優勝を持つカード2枚につき、スピリットアルティメットネクサス期限を持たないグランウォーカーネクサスを破壊する効果を持っています。でバーストは覇王剣山のスピリットの効果で任意に発動させることも可能ですので、これ便利に使えそうですよね。また覇王剣山でできなかったことができるようになっているのもいいですよね。もう一つの効果はバトル終了時に自分の覇王1体につき1個相手のライフをトラッシュに置く効果です。トラッシュ、まあ、転生編第4章でも新しい覇王がたくさん増えますので、覇王剣山と組み合わせればライフを一気に 3,4 個奪うことも可能なんではないでしょうか。いかがでしょう坂口さん。いやトラッシュ送りは紫に回せ最近赤とか、なぜだおかしかろうよ。転生編第4章とメガデッキ覇王剣山をね組み合わせれば、圧倒的な決定力を持ったデッキが構築できそうでございます。バトルスピリッツ転生編第4章オールオーバーはブースターパック9枚入り税別270円、自販機ブースター6枚入り税込み200円、1月30日土曜日発売予定です。皆さんぜひゲットしてくださいね。